Into the Mirror の服部です。中国にはですね、道教というですね、固有の宗教があります。タオ、道ですね。タオを説き、老子をその師として崇めて、神仙思想や風水、壁などを包括し、不老長寿を理想とする宗教です。少なからず日本にも影響を与えています。その道教に、霊符というものがあります。この霊符とは何か、世界中で見ることができる、お札とかお守り、タリスマンと呼ばれず、不思議な力を持つとされるもの、日本で言えばお札のイメージに近いものです。その昔、中国版ゾンビのキョンシーという映画がヒットしたことがあるんですが、そのキョンシーの額に貼ると、キョンシーが動けなくなってしまうというお札のようなもの、それが霊符です。道教においては、太古の時代の神仙が天地自然の像を写し取ったものであり、宇宙生成の変幻露呈の像であるから、一つ一つのその符の形には深遠な意味があって、宇宙に実像する神秘的な力に共鳴し、不思議な呪術的な力を発揮するものとされています。人生のあらゆる局面に有効とされる霊符が、道教による呪法の集大成とも言えそうです。道教病が多い台湾に行った時に、道士による霊符開口の儀式をやってもらったことがあります。よく仏像に魂を入れると言われますが、より効力を発揮させるために霊符に魂を入れてもらうわけです。珍しい儀式でなかなか参加したり見ることができないんですが、私が参加した時はイメージと違って意外と明るい陽気な感じなのが印象的でした。まあ、とても貴重な映像なので、その儀式のダイジェストのほんの一部をご覧くださいね。Oh,
Bye.